使ってたやつ、お前なんか余ってるって結構早めの段階でもらったからな。引っ越すときに。いやいやいや、もうなんか2度に来て早め。ああ、そういうことするぐらい。それ好きだね。シャワー。先週やったでしょ。先週やったかな。モジャブレイク。そう、意外とあれやな、浸透してるな。モジャやんないんだってね。モジャやんなんであれ普通に終わるんだろうね。ブレイク。そうだね。やらないよ。挟まないよね。結構な、ブレイクもやっぱりな、こう自分の体に染み込んでなかったら、その演奏とぶつ切りになっちゃうよな。だからいい感じ、そのブレイクをやろうっていうなんか課題を決めてやるとやれるけど、自分の演奏の中に入れていくってなったら結構準備が必要や。なんかタッキーとか。タッキーはでも常に決め打ちやから、フレーズがな、そういろんなところには行かへんからさ、演奏しながらあっち行ってみようかなこっち行ってみようかなしないからできるけど、実際にその即興で入れるのは結構難しい。やろう。うるさいな。いいじゃん。大丈夫。なんかさっきすごい差が出た。さっき良かったけど。
あ、もう一曲やりますか、じゃあ。何やろう。シャバ何やる。好きなやってもいいよ。大サービス、大サービス。って言ってそれダメとか言うの。あるある。何がいいシャバ。やばい、今日配信してないな。配信しよう。待って